甘いですよ。さすが雨男。うまいですか？こんなとこでやるのか。イントカデイントカデイントカデイン。あ、それ結構すわな。例えばライター。はい、いいリアクションでした。あ、やばい、消えた。またなくなりました。いや、でもまだいけるんじゃない？べきだったな。あ、危ない、ちょっと。大丈夫。いや、さすがにね、火がつきやすい。100年やっても使うんわ。なんか違うぞ。じゃあ100年やっても使うんだ。でもさっきもでそれでいいんだよ。だけど、いや、餃子の皮でピザを作るんですよ。終わり。